危な。ちなみに太鼓の達人 3P に出てくる黄色いドンちゃんの名前、カレ食ったドンディーだ。何長すぎでしょ。聞いたことないけど。本当お前嘘だろそれ。ガチガチガチ。ちなみに 4P ヨモギ丸、緑。あのヨモギ丸はなんか聞いたことある。なんでだよ。ガチカレ食ったドンディーだよ。5P よ 5P。5P よ 5P。なんじゃ 5P ってね。太鼓の達人デラックスだと12人ぐらいできるだろ。国の話はまずい。そうそう、世界。今度さ、みんなであれやろうぜ。世界各国偏見バトル。今日は何？今日は偏見じゃん。みんなでさ、そのなんか例えばなんかインドって言ったらインドのイメージする絵を描いて一斉に発表してる。偏見忍者でいいじゃん。で一番共感得れた人が優勝。めちゃイケのゲームシステムでしょ。なんかインドのイメージをみんなでその共通のなんかみんなが思ってそうなインドを描いた人が勝ち。それとはみんなさっき言った俺のあの絵描くと思う。あの、うん、あの絵描く。インドパンパン。なんなんなインドは。なんだパンパンって。めちゃイケのゲームシステム。なんのどのめちゃイケのゲーム。もう大体一緒だ。大体一緒じゃないな、結構違うでしょ。銀色の靴。どうせとなら銀色の靴、シュッシュで。めたき靴。めたき。お前めたき靴好きすぎだろ。いや俺好きすぎなんだよね。この間お前 SC 3時間ぐらいずっとめたき靴好きなんです。いや、でも、おもろかったし。3時間、奥さん、やばすぎだろ。すぐメタキングスの話されて、それは一緒や。ずっと、SQ 戦。お前すぐメタキンとか。メタキングス。やばすぎだろ、マジ。幻の馬来たり。幻の競走馬、メタキングス。やばすぎだろ。メタキングス、ここで抜け出したメタキングス。いそうだな、メタキンブーツ。いそうだよね。カタカナにしたら、ね、めっちゃいそうなんだよ。移動速度速い、逃げ馬だ。と思うじゃん。うん。嘘だ。本当の適正は逃げじゃない。本当は適正逃げじゃない。差しぐらい。メタキンブーツ。あ、メタキンじゃん。メタキンマリオじゃない。メタキンマリオ。メタキンマリオ。メタキンハットじゃん。2番人気4つの剣だ。ちなみに芯なしだけど、うん、もっと信じてるものとステルス使うとちょっと痩せる。表現しづらいじゃん、それ。なんで俺だけ当たんの、ずっといつステルス使ってんじゃん。何情報なんだろうな、それ。俺とか他の人がモンスターに洞窟通り抜けてって無視していくんだけど、帰るだけ当たんの。なんで俺だけ当たんの。まずいよ、メタキンブーツ残ったらまたネタにしてることがある。メタキンバリオン。メタキンホスト。鉄の装飾品ばっかつけてそう。鉄なのかい。あれ金属か。ダウンが、ダウンの仕方えぐい。
超硬そう。何でもメタキンにしてしまえ。メタルの錬金術師だ。おっ、交換だ。カグメタブーツをやるからメタキンブーツをくれ。投下交換とは。錬金だが、錬金だ。ブランドもの大好きだから。メタキンの渦を蹴るって。メタルキングシリーズ装備してるかもしれない。ハイブランド。嘘。オリハルコン、オリハルコン。オリハルコンブーツ。メタキンブーツをやめろ。メタキンブーツをやめろ。まずい、これ。これ以上まずい。一番人気はメッタキンブーツ。一番人気4つ。4つの剣はいないだろ。何4つの剣。4つの剣はないだろ。3番人気、ペルズ・オブ・ピース。ペルズ・オブ・ピースみたいな。ベルズオブ PSP も擦りすぎたら絶対怒るしょうがないし。ベルズオブ PSP 怒ってそうだよ、なんか。絶対怒ってるよね。怒る意味もわかんないけどさ。でも怒る意味もよくわからないけど。でもまあでもなんか、なんとなくわかるね。多分怒ってそう。多分怒ってそう。怒る意味わかんないよ。別にたださ、聞き間違いと発音が悪かったが噛み合ったがために生まれてしまった。俺と一日体交換してあいつ発狂して自殺するよな。はい、ベルズオブ PSP 残ります。やべ、ベルズオブ何うまくねって、トマト、なんかそういうカットトマト的な、なんかエッセンスでつけるトマトってうまくねえかな。食えるけど、なんか焼いたトマトの方が好きだな。なんか単体は別にそうでもないけど、今後はトマトカルビめっちゃ好きだな。ピザとかのトマトは好き。ああ、確かに。ピザとかのトマトうまい。サラダ無理なんだよ。サラダも、まあサラダもあんま好きで、あれは好きで、イタリアントマトみたいなやつ。居酒屋のやつ。ない、チーズ挟んでるやつ。でもそれはオリーブオイルとチーズみたいな。それはクリームチーズだけど。わかんない。チーズ嫌いなんだよ。食えねえと。嫌いプラス嫌い。そう、なんか嫌いかける嫌いです。なんかいいってなって。あ、食ってマイナスかけるマイナスプラス。マイナスかけるマイナス。別になんかチーズもね、なんか物によるんだよな。全部が全部嫌いってわけだ。あ、まあそれは人はね。焼いたチーズは好きだ。ああね。チーズなんか癖んだよな。ピザ。ピザがうまい。もう結局ピザが一番うまい。ピザが最強。ピザがうまい。ピザにすれば何でも食えるしさ。それはあるわ。キノコも入ってるしな、別に。ピザ。じゃあシーフードピザ行こうか。じゃあ、まず。トロ。なんだっけ、パイン乗ってるピザ好きなの。パイピ？パイン。パイナップル入ってるピザ。え、マジお前。料理にパイナップルっていう感性が分かる。あ。え？K はイエスに文句言いましたね。パインバーグディッシュ、橋本豪樹に文句言いましたね。いや、でも割と俺パインバーグディッシュしかもう食ってない、この1年くらい。まあ、酢豚とか意味わかんないじゃん、パイナップル入ってるやつが。パイナップルはデザート？白い気も言ってそうだよ、それ。なんかパイナップルを料理に使ってるやつは味覚障害者って絶対言ってる。甘いプラスしょっぱいは味覚障害者っていうのも好きなだけじゃん、白い気も。でも割と俺料理に使うルパインの方が好
好きだわ、普通に果物として食べる。果物使う文化って終わってるんですよ。原始人とかの話だと思うんですよね、とか言ってた。もう冷麺のリンゴはクソどうでもいいけど。メタキンマリオ来た。メタマリオ。メタルマリオ。足早くなる。ユッケ食いて。やばいこと言え。何や。やばいこと言え。死ねないでしょ。まずい。聞いてる。なんか聞いてたの日本に。ゴルフ行ってやってる時のお前。死ねない。うるせえ。骨が腐ってる。黙れやつ。マジで終わってる。一生暴言吐かれ続けたからね。かわいそうなことに。焼肉行きてえな。ちょっと高めの焼肉行きてえわ。チャラオくんね。チャラオくんか。あのヤクザが出てくる回のヤンキーヤンキーくんの話。結局やっぱそうだな。
ヤクザになろうとしてるヤンキー。なるほどね。人の話だった。シマくんってあれなのかな、絶対アニメ化したら人気出ると思うんだけど、アニメ化できないから。アニメ化してからいいんじゃない。まあいいのか、まあそれはアニメで終わるわけですよね。まあないかな。あれはどちらかというと、いやカイジはなんか実写映えもするけどアニメ映えもしたからやっぱ旅行するんだろうな。別になんかアニメで、いやてか普通にね、あのゆうちゃみ公式で上がったやつね、あのボイスついてるやつだから、普通に割と実質アニメみたいなもんなんだよ。フルボイスで驚いてたんだけど、よしよし。
ダチャ更新、え ?49。教師。49。教えてない。19か。危ない、何してんの。じゃん、プリティダービーガチャ。何だ？セインスカチ。またセインスカイなの？うん。と富士奇跡。いらねえ。どっちも持ってるわ。いらねえ。富士奇跡。持ってない。あ、やばい、やばい。富士奇跡、まことみあるよね。あ、まことみある。実際リアルの馬もなんかイケメンって言われてたらしい。あ、そうだ、ね、でも環境として最高だったよな、そこ。うん、だから俺たちより前の代がやんなくてよかったね。ね、俺らでやってよかった、うん、100円のコーラが良くないよな。そう、わかる。安すぎるジュースが良くない。いやでもそれで言うとさ、あれだよね、遊ぶ環境ないのもどうなのって思うよね、そういうの。お、北海道はあると思うわ、あれ、なんだかんだ。でもなんか、もう俺ら世代って、結構そういうとこあるよ。なんか、帰省しすぎてさ、遊ぶ環境潰しすぎてさ、そういうとこに落ち着くよねっていうのになっちゃうじゃん、結局。夏はプールあって、冬はスケートできるのなかなかないぞ。いやまあ、それはそうだけど。何が？北海道。苫小牧はそういう意味ではある種環境はいいけど、世界とか基本的にはどんどん規制されていくから、そう、スマホキッズになっちゃうみたいな。もう今マジで金使う遊び方しかしないんだもん、一応。うん、やばいよな、それ。今の小学生だとフォートナイトしかやってないました。ああ、そう、俺も塾の先生やってる時めっちゃフォートナイトの話されたわ。ガチでフォートナイト、だって今プロとかマインクキッズしかいない。まあまあでもそうなのかな。だってあれよ、妹がポート開放してマインクラフトやったから、この小学生マインクラフト時代変わったなぁと。てか俺ら世代ぐらいからもうそういうパソコンとかスマホの文化が発達しすぎて、マジで良かったわ。発展しすぎない時に終わってね、本当もマジで適切な度合いだったよな、俺ら。うん、半々ぐらいだったの、マジで良かった。割とギリだった。いい具合だったよ。ちょうどいいギリだね。本当にだって俺小学校のグラウンドに学年問わずサッカーしに行った日もあれば、家でずっとドラッグやってる日もあったから。いやそう、マジで当然。双極なんだよ、マジで。どっちもあったぐらいだから、両方混在できてるの俺らの世代ぐらいじゃない。いや俺ドラクエで遊ばんでしょ今。一辺倒なのが良くないんだよな、正直。どっちが悪いとかじゃなくて。小学校の頃はね、外でも遊んだしね、ポケモンバカやったしね、メイドに俺やったしね。あ、メイドに俺な、俺もな、マジ、最初に中翔と知り合った時、中翔は、ケツが好きなんだって、ずっとケツのゲーム作ってた。ケツがブームなのかなと思ってた、ずっと。頭おかしいだけじゃん、お前。ケ
ツがブームだね。ケツがブームだったよね、なんかちょっと。そもった呼べーって。ゴミみたいなと思っちゃう、あっちょくやめろ。実際にケツがブームだね。何 ?1 来た。やばい、1位。あ、1位だ、1位。1位。今、スライムシちょっと親戚ないね。実際ちょっとやってみて。あ、やめた。なんか言って、SC なんか好きな単語一つ言って。え？好きな単語。これが？うん。うん、そう。今から。好きな単語。いや、まあ、なんでもいい。本当に何でもいい。本当に何でもいい。じゃあ、オムライス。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 はい。早めた今始めやってるから。早めた待てよ。オムライス。オムライスか。なめことかでいい。オムライス。オムライス。とりあえずオムライスでいい。つけれたから。オムライス。いいっすか。あ、いいよ。こうやってね。オムライス、卵、卵、玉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 、おぉ。おぉ。キング。キング。アルキング。メタキング。なるほど。これ芸術性高いですね。玉から王へのコンボがいいですね。てか、キングずるくないか。キング縛ら、王縛らないか。縛ってったらルートがどんどんなくなってでメタキンブーツにするためにそのバンピック、お互いさ、なんかさ、1対1やるときバンピックできるしない？確かに。いい、それいいかもしれない。バンピック相手が使用できる単語に制限するのありだわ。いや、自分も制限しよう。ズルだよ。あ、その、相手に制限されたら自分も。そう、2個制限された状態でゴールに行く。おお、なるそんな。ちなみにだけど、あの、あれだから、あの、S 氏っていう単語、S 氏もしくは、この人にまつわる単語はもう、あれだから、ルール上、グリッチ。そのグリッチ。ルール上アウトだから。オールマイトだ。リギュレーション別だから。もうね、それもありのレギュレーションもまあある。グリッチ。グリッチでしたか、今回は。音もなし、音もなし。勝手にゲームにされてる S6 さんのように。勝手にゲームにされてる。早ついていけてないって。いや、早めたい。早めた。単語から連想で手順が短ければ短いほど得点が高いんだけど。早くメタキンブーツに連想した人たち。なんでメタキンブーツ中翔がずっとメタキンブーツ、メタキンブーツ言うから。生まれた。早めた。早めた。早めた。やりだしたのお前だから。いや、もう俺がやりだしたけど、お前がずっと一番人気メタキンブーツがずっと言ってる。二番人気。やっとだけ3番人気ベルゾー一人歩きしてるな結構ベルゾーいいじゃん。 S 氏といえばメタキンブーツみたいな、なんかこれ結構みんなとっつきやすくなるでしょね。うん、会話突然できるから、うん、やばい、早めた録画しそう。まずい、もうまずくない、まずくない、もうまずくない。公認、本人公認された、公認公認公認。ちなみにメタキンブーツさらに言うと、俺当時天帝のブーツっていうさ、そのメタキンブーツよりも28だけ守備力高い足持ってたんだよ、うん、でそれなのにあえてダンジョン内でメタキンブーツ売ってたんだよ。メタキンフル装備だったよ。いや、そう、いや、メタキンフル装備じゃない。あの上ちゃんとあれだよね、神話の鎧着てて、あの黄金の。なんか守備力が何歩上がるっていうのを正確に覚えてる感じ、外事っぽいのくすな。セスキワント、セスキワント。みんな覚えてないよね、守備力。覚えてないだろう。だってお前、メタキンブーツとその天帝の靴の守備力の差はとかいう問題、誰もわかんねえな。いや、今適当に。おい、クイズグランプリ入るな、今の。28位。頭おかしいだろ、そのクイズ。いや、入っちゃった。難しすぎだろ、これ。ドラクエ9とかも装備、水の羽衣ぐらいしか記憶ないんだけど。いや、あれは銀河の剣とかって。水の羽衣なんて、どこにでもあるんだよ。なんだ
5とか6とかにもある。ドラクエなら全部大体ある。全部だよ、うん。え、でもなんかあれじゃなかった、キー装備じゃなかった。9は別にキーでもなく、え、なんか必要感もなかったっけ。あってた、天帝のブーツって本当にあったんだよ。そうだよね、あってたよ。そいつさ、ハライチのネタになるからやめよう。天帝のブーツ、あ、ごめん、嘘ついてた。なんかね、守備力4だけ高いで、俺が28って思ってたら、これメタキンブーツの守備力。なんでメタキンブーツの守備力覚えてん。メタキンブーツに頭やられてんじゃん、お前。メタキンブーツ詳しい。